皆さんおはようございます。斉良平です。今日が8月30日水曜日ですね。はい、昨日ねちょっと予告させていただいたんですけども、翡翠小太郎さんに出ていただけないでしょうかって言ったら、やっぱりちょっと難しいということだったので、ちょっと今日はやっぱり僕が一人嘘です。今目の前に座ってくれてますので、翡翠さん顔出しが NG なので声だけで出ていただきますけども、僕がもう10年っちゃ言わないですね、もう十数年前からずっともう本の大ファンで、そしてまあこのね数年で出会わせていただき、その上でね一緒にお仕事もさせていただくようになって、その上で今日も YouTube 全然 OK ってことで、出ていただきます。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。もういや今ね僕らのねオンラインサロンの方で斉先生のね、はい、1時間以上お話聞かせてもらった後なんで、もう僕としてはもう話すことないっていうか、ね、いや違います、違います、今もう、はい、その本当の龍の話正体をですね今聞かせてもらって、もうすごくしびれていて、いや嬉しいです。伝えたいことが何もない状態違います、さ今からなんですよ。今からもう翡翠さんも今年も本で、ね、はい、すっごく分かりやすく、僕 YouTube でも紹介したんですけども、はい、すごい運の、あ、すごい運の育て方、育て方の本も、はい、あの厚さで、はい、もう実に分かりやすく書いてくれたじゃないですか。だからもう あれにも僕すごく感動して、 ありがとうございます。だからもうこれだからこそ翡翠さんにぜひともお話ししていただきたいなと思うことは、はい、やっぱり翡翠さん的に運を良くしていこうと思った時にこういうことがやっぱり重要かなって思うことの話をしていただけたらなと。翡翠さん的にもういろいろあると思うんです。その中でも自分が今意識してるとか、はい、やっぱりここからやったからやっぱり変わったのかなとか、結構即効性があったりとかっていうものだったり、はい、っていうもので、翡翠さんがやっぱりちょっと意識することって何かなと思う。そうですね、どうでしょうねいやもうあの本の中でも書いてあって、でも翡翠さん本当に今あれですね、本当に満たされてる顔してますねあの顔めちゃめちゃニコニコしながら見つめてくれるので、でもやっぱ、うん、そうですね、まあ、僕昨日はちょうど YouTube でアンデルセンの話を、はい、させていただいて、してくださったんですね。しました、しました、うん、まあそこで目の前で 見ることもそうでしたけども、うん、あそこに集まってる皆さんの空気感がめちゃくちゃ良かったなと思って、うん、でやっぱ子供に帰れる、うん、ああなんじゃない、こうなんじゃないって言ってるあの瞬間も本当に楽しかったので、うん、あの後にやるシェア会って重要ですね、うん、どうだったこうだったっていうのもすごい楽しかったなと思ったことはそうですし、やっぱ運を自分の中でこう何かしら変えていきたいなって思うときに意識する、はい、でも翡翠さんの本とか相当僕参考にしてますよ。ああそうですか、まあ、一番僕そうですね、今回のやっても明日死ぬかもよですね、はい、一番印象に残ってるものはあの本だけ一番何度も繰り返し読みました。うん、あの本と、まあ、その結構僕がなんていうのかな、びっくりするぐらい運がいい時があるんですよ、はい、例えば締め切り直前にその本当にその僕が今深めてるテーマの次の扉を開けてくれる人と締め切り直前にちゃんと会えるようになってるんですよで毎年出させてもらってるね、幸せがずっと続く手帳も締め切り3日前か4日前ぐらいにちょうどね斉先生と釣りに行ったら釣りに行って、そのあれクルーザーって言うんですか。そうです、クルーザーで あそこは川、海なん、海です、なんていう海なんですかね。あそこは瀬戸内海、日本海の方ですけども、日本海なんですか、はい、もうとにかくタコが美味しいんだよ。そこで釣ってタコを吸ってすだちかけたらめちゃめちゃ美味しいって言って行きたいって言われて、もう行きたいですよってタコ釣ってすだちかけてその場で食べてみたいですって言って行こうって言ってね、行ったらいきなりスクリューに、はい、でそこでもう釣り好きの人来るからって言って聞いてて、釣りの人、釣りすごい好きな人いるから途中で乗せていくから
止めてって言ってね、でそこで乗ってきたのが再生されるんですよね。そう、僕なんです。僕はでも釣りをしようとしたんじゃなくて船が出るのをやめさせようと思ってたんです。めちゃくちゃ予報でしけだったので、これで翡翠さんに何かあったら大変と思って。そうだったんですね。でも僕はその蔡先生のことをね、海運アドバイザーの蔡先生とか一切紹介されてないので、はい、釣り好きな人が来るんだよって言って、もういかにも釣り好きな人そうな感じの方が来たからね、はい、うわ釣り好きの人来たって言って、よしタコ釣りに行こうと思ったらスクリューにロープが巻いてしまって、もうで僕も飛び込んで、ほどこうとしたんだけど絶対ほどけないですもんね。全然動かなくて無理でね。で結局もうそのねクルーザー持ってる方の家でね、もうそこでもう刺身買ってきて、そこでたね食べようって言って、もう時間がたっぷり余っちゃったんですよ、ね、はい、で3、4時間5時間ぐらいあったから、その釣りが大好きな人の話ね聞いてるうちに、釣りが大好きな人の話が面白すぎて何者なんですかあなたはっていうのが蔡先生とかで、そうですそうです、いやタコを釣りに行ったら大物が釣れたっていう蔡先生っていう、ね、本当の大物が釣れちゃったっていう。タコは釣れなかったけどもっと大物が、いやもうとんでもないです本当に。いやそうやって言われたら本当に出会いって大きい。僕でも翡翠さんと本当にバーってそこで話があれしたのが、翡翠さんもすごいいろんなことがあった時にこうある時のお正月、はい、なんか僕の中で感謝が溢れて、はい、涙が出たって話を、僕もその体験をした人間だったからこそ、はい、すごくいろんなことがあったんですよね僕の中でも、はい、だから翡翠さんもその道を通ったんだなって思った時に、なんか僕もその同じ経験ができたなと思ったら本当に嬉しくなって、なんかそれでめっちゃ話を盛り上がって、はい、でも僕はあの日寝れませんでした本当に。夢のようなことがあったって話を妻にも話して、でその後に翡翠さんにもやってもらって講演の、で今回も翡翠さんが本を出す締め切りが今何日前ですか。そう、締め切りが3日後なんですけどまあその締め切り3日後なんですが、そこで今ね蔡先生の本当の竜の話っていうのが、はい、まあ、僕が今テーマで追いかけてる正元さんという方との共著なんですけど、はい、その日本人のその血の記憶をね、飼ってる日本人の血の記憶を復活させるっていうミッションで本を作ってたので、はい、ほんとそれに対してドンピシャな話を今日も聞けたし、あ、よかった。で正元さんとのそもそもの出会いも偶然温泉で声かけられたんです。そうなんですか温泉で偶然出会った人と今共著してるんですね、はい、だからその本当に必要な人と、まあなんていうのかな、その一緒に仕事をしてるって本作ってる時って偶然が次々にやってきてくれて、ね、例えば今年の手帳だったらマインドフルネスを結構テーマにしてるんですけど、マインドフルネスの先生の里健さんという方と出会ったことが大きくて、はい、で里健さんとびっくりするぐらいいろいろあるんですよ。薄山登ったら頂上であって。本当ですか。で広島の海散歩してたら里健さんと会って、伊豆高原のペンション泊まって空きれい夕日見に行ったら屋上に里健さんが先夕日見に行ってたんですよそんなことあるんですかそんなことあるんですよ。で、あ、宇宙は里健さんを通して今俺の伝えようとしてるね本の絶対ヒントを教えてくれてる人だなっていうのがその偶然の出会いから分かるんですよね。で結構そういうことが多くて、でなんでこんな運がいいことが起きるのかなって、僕の人生起きるのかなって考えたことあるんですよね、はい、で一つ心当たりがこれじゃないかなって、はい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 、思うのがあって、それはそのときめく何のために生きるのかっていうときめくテーマを持ってるからだなっていうのがすごく分かって、はい、その一度ね僕の友人で映画監督がいるんだけど、その翡翠さん映画ってね、その2時間の映画撮るのにもう何百時間と撮るんですよ、うん、僕みたいな売れてない監督でも何百時間撮るんですよ。だから1秒も無駄なシーンって入れれないんですよ。
だからその何百時間撮ってそれを2時間にやるから、子供がママトイレ行ってくるっていうシーンも何百時間の中からあの入れてあるから全部意味があるんですよ。1秒も意味のないシーンって入れれないんですよって言ってて、だからその例えば子供がママトイレ行ってくるって言ったら、子供の不安を表すためにそのシーンを入れてるって、ちゃんと全シーンに意図があるんですよ、はいはい、で全てのシーンに意図があるんだけど、別々の意図があるんだけど、その別々の意図は最終的にこの映画で何を伝えるかっていうテーマに全部つながってくるんですよっていうことを教えてくれたんですよ。でそれ逆から見れば、はい、一つのテーマを持つとそれに合った全部シーンが自分も思いました今あの呼び寄せられてくるっていうか、あのなんですよね、逆から見れば、はいはい、で僕の場合はその宮沢賢治さんの銀河鉄道の夜っていう作品と出会った時に、はい、銀河のお祭りっていう言葉に胸がときめいちゃって、銀河のお祭りって何するんだろうってときめいちゃったんですよ。で銀河のお祭り何するかは銀河鉄道の夜の中に書いてないんですよ、はい、ただ銀河のお祭りの日に起きた出来事を書いた小説が銀河鉄道の夜なので、はい、銀河のお祭りって何するか書いてないんだけど、うん、銀河のお祭りっていうキーワードにワクワクしちゃって、うん、銀河のお祭りって何やるんだろう、銀河を光らせるお祭りのはずだって、で銀河のお祭りをやりたいって思っちゃったんですよ、ね、はい、銀河を光らせる活動をやりたい、はい、で銀河を光らせるには地球を光らせる必要があるから、地球の人のそのドラえもんがもともと好きだったので、ドラえもんって4次元ポケットから未来を見せてくれる存在だから、はい、その僕も4次元ポケットから未来の考え方を取り出して、もうもっと地球人が生き生き自分の可能性を開いてる未来を作り出すための考え方を取り出して、この地球を光らせたい、うん、それが銀河を光らせることであり銀河のお祭りになるんじゃないかっていう、俺は銀河のお祭りをあのやりたいんだっていう、うん、で それが僕の生きる理由なんですよ。その俺がテーマでもあるってことですね。だその銀河を光らせる、まあ、この星の精神性を100年進化させるっていう、知ってましたね、かって葛飾北斎さんが、ねはいはい、その浮世絵で西洋の美意識を100年進化させたって言われてるそうなんですよ、うん、僕はそれにもうときめいちゃって、あ、僕らの先輩は西洋の美意識を100年も進化させることができたんだ。で葛飾北斎さんの浮世絵っていうのは、その浮世絵っていうのは作る工程が全部アニメの工程と一緒なんですよ。だからアニメの源流なんですね。で今あの日本のアニメってすごく海外の人気だし、この前フランス仕事で行ってきたんですけど、フランスって日本のアニメを学校の授業で見に行くそうなんですよ、小学生で。小学生であのスタジオジブリの作品とか、はい、授業中に見に行くそうなんですよ、みんなで。だからそれぐらい日本のアニメって尊敬されてるんだけど、源流はやっぱり葛飾北斎とかあの辺にあるんですよね。で西洋の美意識を100年進化させたって言われてる通りときめいて、僕もそのこの星の精神性をね100年進化させるような未来の考え方を取り出してこの星を光らせるっていう、それはそのそういうその銀河を光らせるために生まれてきたっていう設定できてるんですよ。それ自分で決めて、でそのテーマがあるから、そのテーマを助けてくれる人たちとすっごく温泉で出会ったり、そうですね、ペンションの屋上で出会ったりワクワクするテーマを決める、釣りに行ったら最先生と出会ったりそうですよね。で偶然その紐が絡まって釣りに行けないようにしてくれたり、その宇宙がその僕のテーマに合う人を次々に僕の前にね呼んでくれるんですよね。だからそのテーマを持ってることから、それに合う出会いがカチッカチッと起きる現実が来てるっていうか、そこがその運を呼び寄せてる
ポイントなんじゃないかなって、まあ、自分の人生振り返った時に翡翠さんを見てるとやっぱそう思います。やっぱ人間関係によって出会う人によって人の運勢っていうのはもう大きく変化するって。でも出会いたいなって思う人、じゃあどんな人と出会ったら変わるのかっていうこと自体が分からなくて悩んでる人もたくさんいるんですよ。でも今みたいに翡翠さんが自分がワクワクする生きるテーマですよね、はい、確かにここ見てても翡翠さんの口から銀河とか宇宙って言葉いっぱい出てくるので確かにときめいてますもん翡翠さん。ときめいてるテーマはすっごい引き寄せるなと思って、今人気 YouTuber のね桜庭つゆきさんが、はい、まだ無名な、僕桜庭つゆきさんが無名な頃一番最初に公演主催した人なんですよ。あ、そうなんですか。そうなんですか。もう17、18年前、まだ桜庭さんが YouTube も本も出す前でまだ無名だった頃にね。で桜庭さんと僕どうやって出会ったかって言ったら、そのすっごいその清官先生の公演の、はいはい、そのペンションでの合宿行った時、僕そこのペンションに入れなくて申し込み遅かったから自分でなんかその湖のね、その富士五湖のどこだ、その芦ノ湖かな、 箱根の方の湖の近くのペンションを自分で探して参加しなきゃいけなくて、5日間合宿だったんで、でインターネットで適当に調べていったらめちゃめちゃ幽霊屋敷なんですよもう砂がめちゃめちゃ剥がれてて目閉じた瞬間に首絞められるんじゃないかっていうぐらい怖いところで、これどうやって寝ようっていう。でしかも清官先生の三方堂合宿なんで夜11時ぐらい終わって一人で帰ると真っ暗なんですよ、はい、そこに5日泊まらなきゃいけないんですよ。誰もいないんじゃないかっていう、もうめちゃめちゃ怖くて寝れなくて、で清官先生に相談したんですよ。そしたら四隅に天然の塩を置いてくださいって言われたんですよ。でそんなコンビニとかないからないす、ね、四隅のし天然の塩ってどう、天然の塩って誰かもこんな持ってくる人、来てる人いないよなって言って、そしたら隣のいたあのお兄さんがポケットから天然の塩取り出して、これ使えばいいじゃんって言われて、それが桜庭さんだすごい出会いですね。だ僕としてはそので結果的に天然の塩を四隅に置いても怖さ変わらないんです全く怖さ変わらずに寝れなくて、で桜庭さんがね、あの寝れたって言って、全く寝れないんですよ怖くてって言ったら、じゃあ俺の部屋ソファーあの狭いけど、そのペンションね、みんな一人部屋で狭いけど、そのソファで寝ればいいじゃんって言って、ソファで桜庭さんが寝かしてくれたんですよ。それでもう一気にしてしまった。その二人が今では大人気 YouTuber となって大活躍し、そういうことが、あと今のね、僕の YouTube 伸ばしてくれてるそのマッチ君っていうのは、ね、そうですね、インドで親しくなった日本じゃないんですね。あ、ジャニーさんと出会ったのはインドで知り合ったんですね。インドなんですよ。そういう本当に僕の人生の扉を開いてくれる人がどこ行っても勝手に現れてくるんですよ。でそれなんでなのかなっていうのがすごく自分でも不思議だったんですけど、やっぱりテーマを持ってるから、映画の法則で言うとテーマに合った現実がやってくるっていうのが映画制作を逆回しするとそういうことだから。なるほど、テーマに合っ、テーマを決めてればテーマに合った現実が来るっていう、はい、そのときめくテーマです。そうです。それが感じます。いやー、これありがとうございます。すみません、いつもよりもちょっと長くなりましたけど、多分みんな喜んでくれるので、いや嬉しいです。これちょっとテーマですね、ワクワクするテーマを決める、決めるから後から現実が来る、これってやっぱ僕もよくなる前からなるっていう話をするので、テーマを決めてみては皆さんいかがでしょうか。でもこれは蔡先生の何のために生きるかっていうのと一緒だと思います。はい、そうですよね。翡翠さんなりのこの表現の仕方がやっぱり面白くて、はあ、皆さんのテーマは何でしょうか。ぜひとも、これ今自分の中で考えて決めてみてください。そうすると後から現実は必ず受けてきますってことを覚えておいてください。 あと最後に一つ、はい、蔡先生からね、暦、日本人の暦のね、英知を教えてもらった幸せがずっと続く点、はい、もうこれは蔡先生のね出会いあってこそ今生まれてるやつなんだね。
よければ来年のやつ発売されてて、今アマゾンランキング1位今がっつりいますよね。あのね、予約でね、もう間もなく1万冊予約段階で1万冊になるってあの編集者さんから聞きました。びっくりですねそれ、びっくりで、でもそれもね、その再編成によってその大事な暦とは、日本人の暦とは何なのかっていうのはね、僕そこよく分からなかったんだけど、蔡先生からがっつりね教えていただいたエッセンスが入ってて、ありがとうございます。もう嬉しいです、本当ありがとうございます。いや、こちらこそです、本当にありがとうございます。ありがとうございます、ちょっと感動でした、ありがとうございます。ちょっとあの最後にガッツポーズで皆さんを見送るんですけども、皆さん声だけでもよろしいですか。いや、多分もう一緒にガッツポーズを、せーの、よっしゃーって送ります。では今日皆さん元気よく、しかもこれはすごいパワーで水さんも一緒にやってくれますので、では行きますよ、行きます、行きます、せーの、よっしゃーということで、今日も元気よくいってらっしゃい、行きます。鼻から火を